2026年3月期の連結決算は、売上高は前の期と比べて 4.8% 減の8兆487億円、純利益は 48.2% 減の1895億円でした。減収減益となるのは2年連続です。電気自動車市場の減速で車載用電池の販売が低迷したほか、1万2000人規模の人員削減を含む構造改革費用などが業績を押し下げました。一方、今期は AI 人工知能の普及を背景にデータセンターなどインフラ関連の需要が好調で、純利益はおよそ2倍の4200億円になる見通しです。